チャン・ウォニョンが嘘泣きしたという噂は前からもありました。アイズワンの解散コンサートの時も嘘泣きしてた。ほんとみっともない。チャン・ウォニョンはいつもいいこぶっててマジでキモいと、いくつかの掲示板で書き込みがありました。今回チャン・ウォニョンはIVEで再デビューを果たしましたが、新人ガールズグループにもかかわらず昨日は音楽番組で1位になりました。そして MBC 正午の希望曲キム・シニョンですというラジオ番組が今回の件の発端となりました。番組パーソナリティのキム・シニョンはオンエア中、視聴者にIVEメンバーが掲示板のレスをよく見ているので悪いレスをつけないでほしいと懇願したようです。すると出演者のチャン・ウォニョンの顔が悲しい表情に変わり、目がうるうるしていたという証言が出てきました。彼女が本当に嘘泣きしたかどうかは動画の後半に改めてお伝えします。もちろんチャン・ウォニョンもエゴサーチをしているはずです。特に YouTube のコメント欄につけられる悪質なコメントが本当に度が過ぎているのですが、誰かが彼女をけなすコメントを残すや否や、数百人のアンチファンが押し寄せてコメントを残している状況であり、一部では事務所からそんなコメントが彼女の目に止まらないようスマホを取り上げた方がいいのではと彼女を心配する声もありました。しかしそれは難しいでしょう。バカなこと言うな。チャン・ウォニョンがかわいそうだというイメージは一体誰が作り上げたんだ。そのラジオ番組の動画見たけど、全然ウォニョンの表情は変わってなかったし、目もうるうるしてなかったよ。デマ流すなよと、泣いたこと自体が事実無根だと主張する声もありました。ウォニョンがもともと涙もろくてメンタルも弱いところはあるが、音楽番組で1位を獲得して感極まっていたはず。ウォニョンをディスってお前らにいいことあるの？情けないからもうやめろとアンチファンを批判する書き込みもありました。ちなみにチャン・ウォニョンのメンタルについてですが、彼女を妬む女子アンチファンから何年も攻撃を受けたにもかかわらず、ビクともせずに活動を続けていることから見て、メンタルは強い方だと考えられます。アンユジンもチャン・ウォニョンに対し、心が強く年下なのに姉貴みたいな性格だとコメントしたこともあるそうです。また数日前には MBC ラジオスターに出演した際にも、毒舌で有名な司会者のキム・グラにもトークで負けない姿を見せており、過去日本のバラエティ番組でもトーク力を披露したことがあります。ウォニョンはプライドが高くメンタルが強いタイプなのに、メンタルが弱いとか涙もろいとかいうコメントが飛び交っているのもおかしいという書き込みもありました。IVEのリアリティ番組でも他のメンバーたちがチャン・ウォニョンを芯が強いと表現したこともあるそうです。総合的に見てチャン・ウォニョンはメンタルが強くてプライドが高い人だと判断できるかと思います。最近のガールズグループの中では IVE が一番話題になっているため、各コミュニティや掲示板では IVE 関連の話題が多く出ていて、その中でも一番メインになっているのがチャン・ウォニョンで、ファンとアンチファンの注目を同時に集めているというわけです。チャン・ウォニョンはいい意味でも悪い意味でもいつも話題が絶えないという点では、ブラックピンクのジェニーに似ている部分があると思います。今までのネットでの情報を総合してみると、チャン・ウォニョンが悲しい表情をして目がうるうるしていたということはおそらく事実ではない可能性が高いと思います。皆さんはこれについてどう思いますか？ご視聴いただきありがとうございました。